だって殴らないでしょそんな。どうですかって言われた瞬間うるせえこの野郎って、ね、僕が聞いた人が間違いでした。もう間もなくスタートということになると思う、ね、いやいいですよ1回戦単走、コクピットに収まり集中力を高める川端。チーム東洋クロインが思わず声をかける。今日の川端は集中めっちゃしてますね。なんで多分きっと軽く100点を出して追走へ行って、その後はまあ誰と当たっていくかとやっていき方によって変わると思うんですけどね。前回の富士での1回戦突破ラインは 99.9、 ミスは許されない。おー、1番の走り見せてやれ、1番の走りお手本見せてやれ。はい、じゃあ行きます。さあ注目はこの青いマシン、チーム東洋ドリフトのエース川端正人。16ポイント差というか非常にでかいということになるわけですが、熊本信繁としては本当にもう2以上いかなきゃいけない。 そして川端はベスト8に残ればいい。さあまずは 300R の飛び出しに注目。来た、これはものすごい状態で振ってきた。そしてこの角度、日の丸が出てる。182キロ、アウトグリップもきっちり。これが緊張感のあるチャンピオンを狙う男の走りだ。文句なし、すごい。100点出た、100点。これはすごいわ。よし頑張った、いいぞ、100点きたぞ、いいぞ、OKOK。 はい、了解です。お疲れ様です、ありがとうございました。これをかっこいい、聞いたかどうか熊久保信繁。よし、さあ熊、これに対する熊久保信繁が今スタートしていきました。さあ恵比寿から投入したこのマシン、富士では初登場。100点狙えるかどうか。さあランサーエボリューション、熊久保の走りスピードを上げてきたぞ。パキンと変えて角度をつけている、この辺の角度をつけている。186キロ、アウトグリップぴったり、アウトグリップぴったり。これも綺麗に持ってった、綺麗に持ってった。ヘアピンに関しても綺麗に持っていきました。いやー出た、両選手ともに100点、1ポイントずつ譲らずと。はい、試合に100点出ちゃいました、100点出ちゃいましたよ。サンキュー、かなり抑えたぜ今、ありがとう。さあ続けてゼッケン3番の末永もそうです。さあ蹴ってきた、これもいいところを飛んできた。さあここをスーッと切り返して、綺麗に乗っけてきた、綺麗に乗っけてきた。アウトライン、いやちょっと流された。その分ヘアピンがちょっと流されたぞ。ここがちょっと減点、そこまでは完璧でした。さあ続いて出てまいります、ゼッケン4番の野村健です。リッツワークスカイライン、530馬力オーバーのこのマシン、どういう走りを見せますか。いや、もっと見て、見えてきた、角度は大きい、角度つけてる。そして煙、繰り返して角度をつけている。アウトグリップを取って、アウトグリップを取って、エアピンのグリップ、これも完璧。出ましたね、100点でしょ。出ました、これは100点でしょ。リュウちゃんどう。いやもうね、もう言葉ないですね全員侍ですね、すごいですね、侍だね、気合を感じますね、うんうん、イエッソー、100点ゲット。でもこれじゃあ川端と当たらんって感じ、もしかして。カメラクルーですよ、ね、去年チャンピオン争いしてた時はもうしつこいぐらいにやってきたのに、最近目をそらすとです。そしてさらに100点が出る可能性の男が次に出てまいります。違うじゃん違うじゃん違うじゃん。ゼッケン5番の手塚剛、練習から絶好調。この富士のためにチューニングをさらに施してきた。さあ手前から、手前から振ってきた、この煙もすごいぞ。さあアウトグリップいっぱい、そのままヘアピンのグリップを取って立ち上がっていく、これもいい走り、文句なし、100点。困ったな、これはやばいぞ大ちゃん。困ったね、困ったねちょっと 0.001 とかさ、少ないとダメかもわかんないね。スピードだけは負けんなよ絶対さあ続いてゼッケン6番の今村陽一がスタートしていきました。2003年度のシリーズチャンピオン今村陽一も復活してきた。 Z33 これもいいね、これもいいね、
ックから早くも派遣が上がっている。アクセルは入れている、アクセルは入れている。この審査員席前のアウトグリップから、そしてエアピンクリップ、ここも取っていきます。うまくまとめました今村洋一。うわー、100点にわずかに届かずというところ。いいね今のは、いい感じよ。続いてくるゼッケン7番の斉藤大吾。オートポリスでも200キロを超える進入を見せていた。700馬力オーバーと言われているジェネス・デンジャクチェーサーが、さあこの音にも注目、音にも注目、すごい状態で組んでくる186キロ。さあそしてヤンピンのグリップ、ここも豪快。何もこれはところは、チェーさんありました、ないわ。引くとこ出ました、引くとこないもの。さあ続きましてゼッケン8番の日比野哲也、飛んできた。さあここもかなりスピードを乗せてきている。86とちょっとクイックなターンで、クイックなターンで184、これもいい走りだぞ、これもいい走りだぞ、綺麗にクリップ取ってった、これも決めたぞだろう100点これはやばいぞ、だって引くとこないんだもん。着た、練習走行では190キロを上回る速度で飛び込んできていた吉岡俊樹、俊樹キング。いいライン来た、いいライン来た。あーちょっと審査員がちょっと余ったくらいか。86でこの走りは吉岡しかできません、わずかに足らずというところ。 99.95 です。やっばー、ゼッケン10番宇都宮明則がスタートしていきます。さあここは宇都宮も振ってきたぞ、宇都宮も豪快に振ってきた。いいずっと審査員席前に持ってきた。これはセオリー通り綺麗です。非常にうまく持っていきました宇都宮明則。反射心だけヘアピンのインに入りすぎたかなっていう。なるほど、ちょっと小さくなったということですね。今の結構決めたいの気しちゃうんやけど。99.9。99.9 か、やばいな。シードの中でやったら一番低いんちゃう俺。気まずいな。さあいよいよ昨日の予選を突破してまいりました。予選1位のゼッケン13番、佐久間達也から。さあ飛んできた、いやーこれも来た。そして振り返してスーッと入ってくる、アウトギリギリ、アウトギリギリ。そしてアピンを立ち上がっていく。ここはまずまず持ってった。100点にかろうじてあともうちょっとといやらしいやつだね。まあゼッケン15番、猪瀬の走りはどうでしょうか。あっと手前から振ってきた、これも手前から横向いて 300R を飛んでくる。スーッと審査員席前方向に飛ばしながらちょっと流されたかな。ヘアピンのクリップがちょっとだけ開いたね、はい、ちょっとだけ開いた、わずかですよね、うん、はい、いよいよ次です、頑張ります。ナンバーワン目指して頑張りましょう。あざーす、頑張ります。さあ続いて昨日の予選で記者さん良かったですよね、上野隆弘、JZF と30ソアラ650馬力角度をつけて入ってくる、ね、さあここも角度をつけて審査員席前、187キロ。そしてヤンピン方向綺麗に持ってった、これは立ち上がってった、煙を出しながら上野隆弘、これは出た、100点、上野乗っていきました、出ました、100点、ありがとうございます。よし、さあ続いて平岡秀夫です。ああ、ふらついた、ふらついてインガーちっちゃくなった。うわー平岡、うわーここもちょっと止めた、ここもサイドで止めた、小さく入ってった、これはダメだ。辛いですね、田さんね、 300R のクリップでふらついちゃったらもう得点伸びない ね、はい、ダメ失敗。さあ続いてゼッケン21番の春山隆、今日の練習もかなり速度を上げていた。ちょっと奥めだぞ、ここもちょっと奥めで振ってきたか、グリーンバタが上がっております。進入アンダー、190キロは出ましたけれども進入アンダー、あーっとここは飛び出てった春山、コースアウト、珍しい報告だね、はい、上本から珍しい報告で、そうですね、進入アンダー。さあ続いてゼッケン19番の小口よしのり、この藤は非常に相性がいい、バグンとバギンと角度をつけて煙も出ている、振り返した。第2戦同様、またしてもこの最終戦藤で帝王小口が16に残れるかどうか。さあ綺麗に持ってった小口よしのり、帝王小口が見せます。100点出ました、かっこよかったね今ね、これは見事な走り、かっこよかった、ファンタスティック。さあ、ゼッケン29番は地主良治です。あ、手前から振っている、手前から振っている、すごい角度、そして振り返した、ケツから入ってきたのはいいんですが、ちょっと流され、あー、いいんだ、あー、インに入ってった、ちょっとインに小さく入ってった。
あーなんか言いたいな今日。さあそして昨日の予選はちょっと不発だったと自分でも言っておりました。今日の1回戦多くの観客の前で見せますと言っていたゼッケン11番黒井敦志、スピードを上げてきた、スピードを上げてきた、振り返す、さあアクセルは入れている、アクセルは入れている、角度はつけている、さあこれが黒井の走りだ、ここは決めた、よっしゃ来たんちゃうか、来たんちゃうか。181はね、はい、あと1キロ足んない。なるほど、あと1キロ。そう、シードに比べるとね。スピードやな。さあ、スケッテッケン18番の高取もハマれば本当に素晴らしい走りを見せますが、どうぞ。綺麗に流してきた、綺麗に300アールを飛ばしてきた。あー、開いた。あー、ちっちゃい。ちょっと届かずだぞ。ちょっと小さいようにですね。続いてゼッケン22番の時田正義、あーちょっと振り出し奥めでしたかね、ギリギリちょっと流され気味、ちょっと大きいんですね、はい、あー流されていく、止めることができないか、時田ここはスピン、真っ白、あーどっちで待ってた、あれ、煙の中のスピン、全くどっち向いてるか分かりませんでした。ダメ、リュウちゃん面白いね。すごいですね、あの 300R 一番最初、はい、うん、前回でまずストレートを飛ばしてきて、はい、最初クラッチきっかけですか。そうですね、ほとんどが蹴りです、うん、蹴って、はい、で逆半切ったのもそのままアクセル入れたまま入ってくる、入ってくる前回です、そこがやっぱりすごいですよね、はい、真横で出てくるっていう、ね、はい、で今日は大ちゃんがおおって言わねえな、まだ言ってませんか、大ちゃん、大ちゃん言ってない、ね、言ってないですね、まだこれじゃあね、あ、危なくないとダメなんだ、あのドキドキ感がまだない、大ちゃんは綺麗な100点は面白くないんだよ、はい、でね、僕もね、それで大さんに喋ってもらいたいんですけど、大さんね、ヘッドセットしないからしないんだもん、喋っててもね、声が皆さんの伝わらないんですね、これね、てかほら、最高顧問だから、はい、わかりました。僕はね、どっちかっていうと、はい、その綺麗な100点よりも圧倒努力ため頃の100点がね、圧倒努力ため頃、今の時代で分かる人どこですか。さあいよいよここから B グループ、ゼッケン20番の上尾和弘、まずはどういう走りを見せるか、ちょっと振り出しポイントが奥目か、振り出し遅い、そして大きな振りだ、そして大きな振り、遅い、179キロ、大きな振りだ、これは上尾ダメです。さあ続いてゼッケン23番の高橋邦明です、男の4枚、あそういった走りが、まっすぐですよ、これはどうしたトラブルを書いているのかもしれません、何かが壊れてるかな、ミッションかな、トラブルを抱えてると見ていいでしょうね、多分トラブルだね、はい、これは間違いなくトラブルでしょう、はい、いやクラッチかもしれない、全くもっても車がもう動かないから、うん、続いてくるのはゼッケン28番の荻野目久志 F1 号です、期待できるよ、非常に調子のいい荻野目、鉄から来た、さあオートポリスに引き続きこの富士でも好調さをキープしています、ずっと持ってきている、ちょっとアウトグリップが余りましたけれども、綺麗に持っていきました、アウトグリップをわずかに余したところだけ、荻野目久志前線オートポリスに引き続きこの富士でもいい走りを見せております。さあ続いてゼッケン41番の箕輪慎二、おーっと鉄から来た、いやこれもいい角度で煙、あそこじゃない、しかし耐えきれない、出てくるところはちょっとかっこよかったように見えたんですけどもね、ダメでしたね、見えたね、うん、さあ続けてゼッケン35番の水原たちから、ここは奥目かな、まあ、どうでしょう、浅いね、ちょっとなんか一気に角度がつかなかった、そんな感じ、あ違う違う違う、繰り返して、あーっとコンサートスピン、回ります、9もダメだな、くるくる回ります、浮世も富士が得意なんです、どうでしょうか、パキッと、まあ、パキッと角度をつけて、そして振り返して審査員席に飛ばしてくる、高橋24キロスピン、もったいない、ここまでノーミス、もったいない、ここまでノーミス、さあ続けて秋田鎌鍋、どういった走りを、これもちょっと奥目か、振り出しポイントが遅いか、旗が上がっています、振り返して審査員席方向、ちょっと余った、インが入ってった、これも小さいライン、スピードはありますけれども得点は伸びてきませんと、ベテラン180福田博士、あ振り出しちょっと遅いな、さあどうでしょうか、ちょっと奥目、遅めの振り出し、なんか全体的にスピードもないですね、そうなんだよね、エアピンクリップもちょっと流された、あいつはスピードが出ないと思うの、あんまないんだから、練習走行でエンジンブロー、そのエンジンを直しておりました前田健のマシンと思いますが、これはもうダメだね、いやダメでしたか、とにかくネジつけて持ってきたと、うん、よくエンジン回りましたね、うん、いや本当だよね、
さあ、いよいよラストです。ゼッケン50番のドリフト侍、捨て身のドリフト、来るかどうか、どうだ、よく行きましたけど、今度詰め、いい状況で振り出してきて、ここどう決まるかだな、そしてヤピンのアプローチ、まあまあじゃん、まあまあじゃん、振り出しの捨て、しかし、いい走りはしているというところでしょう、悪くはないよ。というところで、1回戦単走、30台の走りが全て終了ということになりました。やっぱシードはうまい、はい。